焼き物はやっぱり窯に入れて焼いてみないと、結果見ないとわからない部分が多いので、なんかそれが陶芸の好きなとこの一つでもあって、自分で最後まで手をかけると自分のこう主張が出過ぎるというか、窯に入れることで一回こうちょっと整えてくれるというか、それがいいなって思いますね。もっと大きいものを作りたいとか、ちょっとオブジェとかそういうものを作りたいなっていうのはすごいあって、その後多治見市の衣装研究所に入って、衣装研究所だと結構先生とかもみんな大きいものとかオブジェとか作ってらっしゃってたんで、その大きいものを作る技術というかやり方みたいなものもあるから、そこ行ったら勉強できそうだなっていうので多治見に選んできてて、そこから仕事もするようになって、でもやっぱり仕事の中だと器の方がこう声をかけてもらいやすいというか、器の仕事って1回の展示会でも結構な量を作らなきゃいけなかったりとかで、なんかそれを繰り返すうちにこれを20年30年続けるのは結構大変だなと思ったりで、なんかそういう作り方よりももうちょっと一個の作品に対して時間をかけてやりたいなっていう気持ちも出て、でもうちょっと、アートサイドの方に作品を持っていきたいなっていう気持ちにもなったし、大きいの作るのが好きだし大きいの作ってるから、それもやっぱりそれを発表する場っていうところで考えると、やっぱりよりちょっとアートの、工芸の中でもクラフトのアートとかアートサイドに持ってった方がいいなっていうふうに思って、ちょっとずつ完全にシフトするっていうよりはちょっとずつ、両方やりながら挑戦していこうっていう感じです。こんにちは。お久しぶりです。いつから今月の日本出るのは5月19から7月30までですね。仕事しない？多分ちょっとだけパリでして、あとはもうお休み。アラン君の地元は田舎です。フランスの北の方です。海沿いの方。バカンスですね。はい、バカンスです。そのシーズン的には気候もいい感じ？気候もgood weather if we go summer. But anytime, not anytime. No, summer is better. Summer is better. Winter is rainy or cloud. The rest is but summer is the best time to go. そうです。夏が一番ベストだから。でもフランスの中でも気候が違うから、南フランスも行くんですけど、南フランスは暑いけどみんなバカンスしてるけど。Wow, so flower coming. I think so. You didn't talk really with my sister, so you don't know, right? I can't. I feel really Japanese English. I have to cover everything soon. やばいね。いやいやいや。Okay, let's go.
ない。うんめっちゃウニ。えあめっちゃ。自分の人生。いやいや。すごいね。わ、そうね。I bring in the wash. Or can cut this leaf? Just leaf. Yeah, I cut them. Tofu? Tofu? Ah, where? Ah, You want some? yes. No, Nani- no, no. Nani tofu? Go, go. 何豆腐？豆腐屋さん。 Go, go, go. これです。じゃあそれ一つと、あとお揚げ。はい、ありがとうございます。That's already ready. Mhm. But he said in 3 days everything ready. So I said really? Yes. I thought to put the inside the house and my studio both. No, your nose is your nose is yellow. Maybe you. Mm.壺にも囲まれて確かこれ玉露で法瓶は3月の頭に新潟で個展があってその時に用に初めて作ってでこれでちょっと玉露をまず入れます。すごい抹茶みたいな。これ2つ違う。蓋にも香りつきますね。青は粉は割とそのまま青ですね。ものによってなんかでこの辺の色は割とそのままですけどまあそうですね。なんか同じこれ同じ何パーって決まった量の顔料溶いてるんですけどこれもなんか例えばこれも同じだけ乗せてるんですよ。でも上に釉薬かけたりとか焼き方が違うとまた全然よく見ないと見えないくらい薄かったりとか、変わるのでなんか感覚で乗せてます。中に釉薬をつけ出したのは鮭
作るようになってからですね。なのでこの2年ぐらい、なんかやっぱお茶用のために予約かけ始めましたね。これそうですね、海綿って言って海のスポンジ自然物ですね。海で多分こう生えてくるというか海で育つなんかサンゴ礁じゃないけどこうこれが一番なんかこの自然になるというか、普通のスポンジだとつけた感が出るというか、このランダムなラフな感じが一番、この海綿が一番いいですね。そう、ここにいっぱいこれがなくなったら困るからそう買ってあるけど、これ1個で2600円ぐらいする。めっちゃ高いですね、海綿は。結構しばらく使える。そうですね、しばらくは使えますね。年にどれくらいだろう、10個ぐらいかな使って。5日で1個みたいなしんどいですね。もったいないですね、結構。結構時間かかるよね。いや、そうなんですよ、地味に。でこれ1個作る成形するのにも結構時間かかってて別にゆっくりやってるわけじゃなくて、そう結構時間かかるんですよ。なんか型だけどこう足して回して足してってしていくんで、そうポコポコこうどんどん量産みたいなことができない。その形に近い、その形はろくろではできない。できないですね。線対称じゃないんで。であとはこの作った形を型を取って、で型にこうこういう泥を流し込んだらこの形はいっぱい作れるけど、なんかそれだと自分的にはつまらなくて、なんか今の作り方ってちょっと歪みやすい作り方だったりもするんですけど、なんかそれによって全部一個ずつ形が毎回変わるし、そうそれがいい。一回パン丸めてきていいですか？アラン君のあ、そうです。100% 全粒粉、全粒粉。あ、これが小麦です。ひいたやつ。そう、これは昨日の夜じゃない、昨日一日もうこう作っといて、で後で陶芸用の窯で焼きます。熱い状態で入れることも普段ないと思う。熱い状態で出すことはありますけど、入れるのはあんまないですね。そうですね。じゃあ1時間後に焼けます。
タイマー鳴りました。ありがとうございます。アラン君との出会いはどこで友達の友達、一生懸命来てた、オーストラリアから来てた子の友達で、こっちにその子がいるからちょっと立ち寄った時に会った。前の家に住んでた時は一緒には住んでなかった。あ、ちょっと住みました。でオーストラリア戻ってる間に私がずっと物件探して、でここ見つけて、で一緒に引っ越して。ここももともと陶芸家の人が住んでた。あ、そうです。衣装研究所の先生が使ってて、だからこのスペースもいろいろあった。なんかでもここはもう封鎖して使ってなくて一切で、大家さんにこっちも使いたいんですけどって言って、なんかその先生は作業はここでしてなくて、学校でもできるし。エアコンはもともとついてた？あ、これつけました。もう暑すぎて、初めの年、倒れそうだったんでつけました。最初なしで行ってみました。でも8月終わりぐらいに多分引っ越したんで、それでも9月もまだ全然暑いじゃないですか今、だから。You work 2 times more with aircon. でも Can do work. If no aircon in summer. Yeah, can't. And in the winter it's very good, so warm. So really, 生活のスタイルとか。 but farm, yeah, life and farming. 畑はそうですね。いいな。はい。なんかアラン君に会うまでそんなに、まあ普通にスーパーの野菜の味しか知らないというかだったけど、なんかちゃんとそうやって育てた野菜は全然味も違うし、いいなと思いました。もうちょっと。でも昔から料理はしてた。料理はしてましたけど、別に普通にスーパーで買ってたし、なんかわざわざオーガニックの野菜とか買ってなかったんですけど、全然なんか多分普通にスーパーでオーガニックの野菜買う味とアラン君が育ててるのもまた違う。全然もっとなんか味も濃いし美味しい。本当に小麦もそうだし。メインが小麦なんですか？でも季節の野菜を育ててて、プラスパン好きなんで小麦もお米よりパンなんで小麦も。Nobody grow their wheat in France. Nobody grow their own wheat. いやフランスで別に誰も自分で小麦育てて食べてないけどねって。でも自分で育てた小麦のパンは美味しい。I think really big difference. Yeah. めっちゃ怪しい。別に
うん、上も下もない気がするあまあその、分かりやすくこう機械でこう広く見たらもちろん上と下上下みたいにこうつけられるけど、でも別にそれぞれって頑張ってるしそうやね。別にそう、ほんまにそう。その人も頑張ってる。自分がその人がやってることがすごいかっこいいと思ったら別にそれはかっこいいでいいし、かっこいい。そう。本当にそう。だからまあそのじゃあこの超有名な美術館でも展示してる多分その方がすごいってみんな思うし、そう分かりやすく有名、分かりやすくお金持ちとかあるけど、ちゃんと自分を持っておかないと。まだ出てますね。Hour on. Connected. その陶芸とかその土に惹かれた最初の記憶みたいな。は大学生入ってからで、そもそもの大学の専攻を、デザインと工芸ができるような学科に入学してて、でもともとものづくりはしようと思ってクラフト工芸をやろうと思って入ってて、で入ってから1年生の時にいろいろ触ってみる実習の時間があって、でそれで土とあとガラスとかあとテキスタイルかなとかちょっといろいろ他のも触ったりして、で、土が一番しっくりきたから土を選んだんですけど、でそれから、土をやってますね。フォルムはでもこれパーツがいっぱいくっついてるんですけど、ボディでいうと本当壺を作る感じですね。ろくろででも、作ってなるべく綺麗な形を目指して作って、で、パーツをなるべくバランスよく組み合わせていく感じです。これが昔に作った。そうですね。4年前かな。それを今でも継いでいきたいって思うってことは気に入ってはいる。気に入ってて、そうなかなか自分でコントロールしてこういう風にも崩せないから、逆に貴重じゃないかなと思ってて、自分的には。ちょっと金継ぎしてかっこよく見せれたらそれもいいかなと思ってちょっと。でもこれはこれで好きなんですけど、これも最初の頃は本当にこの釉薬自体は大学生から使っていて、でこれは去年の春ちょうど1年前ぐらいに、香港の作家さん、セラミックの作家さんと一緒に東京で展示した時に、食事のイベントもしてて、でその時用に作った器なんですけど、なんかその時のテーマがランド&シーって言って、なんか海とちょっと大地とかのテーマだったんで、なんか割とこういう感じが合うなと思って、そう
まあ、ここ2年ぐらいは中国茶器を結構作ってるので、内側にこういう釉薬がかかったようなのを今作ってる感じですね。まあ、茶器は外碗とかの形が多いですけど、土も茶器作り始めは普通に陶土でそれまで使っていた土を使って作ってたんですけど、茶器作り始めてやっぱ匂いとかが残らないようにしたいなとかいろいろ思って、今は半磁器、磁器と磁器土と陶土の半々でブレンドしたような土を使って作ってます。これとか、あとは宝瓶も最近作ったものだったり、あとは茶会も作ったり。で、壁掛けの作品のスタートは、建築の方と一緒に仕事する機会があって、で、壺の作品をその方が見てくださって、でなんかそれをこう切り取ったような感じで、なんか壁の作品あったらいいよね、面白いよねみたいな話をしてから作り始めてて、なのでフラットな平面的なものじゃなくて、壺みたいにちょっと丸い形、こういう張り出したようなのを残して、でも壁にかけるようなアートを作ろうと思って、3年前ぐらいから定期的に作ってます。趣味ないです。まあ見るけどぐらいですね。とかネットフリックス見るとか、アラン君が見たいっていうのがあったら一緒に見るけどぐらいですね。そのアラン君がちょっとここ行こうよとかって言って、休み作るとかっていうのもあんまりここ行こうよって言わないからなんかあんまないですね。でも私の方が逆にここ行きたいとかが結構あるから、行こうよって言って行く時はあります。作ってコーラ飲みながらバラエティ見てないですね。それないですね。大学生ぐらいからしてないかもしれない。いいですよね、そういう時間。たまにしたいなって思います。でも思うけど、そんなにその時間が好きでもないかもしれない。思うのはそう、なんかそうだけど、いいなって思う。なんかしてる方が好きかもしれない。今
自分の肩書きはその陶芸家でいい。はい、陶芸家でいい、かセラミックアーティストにしてますけど、その仕事自体でざっくりどういう仕事やなって。素材を元にした表現かな。なんかやっぱり工芸とかって素材があってこそのもの、作品とかになってくるかなと思うから、そんな感じ。自分の器なり作品なりがこう伝わっ、買ってくれた人にどういう感覚がこう伝わったら嬉しいとかっていうのは。あんまりないかも。なんかおのおの感じていただいた通りで大丈夫ですって感じ。その人の感想がどうであれ、そうですね。ポジティブであれば嬉しいっていう。ネガティブだったらネガティブなのも聞いてみたいですけどね。あ、そうなんだと思って、それについてもちょっと考えると思います。これから陶芸家、セラミックアーティストとして歩んでいく中で、上手くなりたいのか自由になりたいか、より深めていきたいかっていう感覚やったらどれが一番違う？全部じゃないですか、そんな。もちろんやっぱり技術的に必要になってくる部分、表現したいことがあったらそれに対して必要なスキルみたいなことは出てくるから、そしたら部分的には上手くならなきゃいけないとこもあったり、作品としてしっかり深めたい、もちろん深めたいし、あともう一個何でしたっけ？自由になりたい。これはね、自由にはなりたいですよね。みんななりたいんじゃないですか。いろいろやっぱり縛りが出るというか、自分で縛っちゃう部分もあるし、それは結構あるかもしれない。自分で縛っちゃう部分って結構あったりするから、それに対して自由でいたいとも思うし、全部ですよね。一個選んだ方がいいですか？みんな全部じゃないですか？どれが一番近いかやったら。近いか。近いで言うと、いや深めたいですよね。深めたいです。上手くなるとかスキルはおのずとついてくると考えて、あと自由も自分で頑張って調整すれば手に入りそうだし、だから深めるのは時間がかかるかなって、思うから、それが近いかな。